本誌の問題。ちょっと戻してよ。何の話してんの。ちょ待って。なんつった今。うわー、えぐい、絞れなかった。あー、なにこれ、本当に小場所じゃん。おはようございます、もちろんチャンネル。さあ、毛利鉄の本。ドラえもんみたいなバカ売れ、はい、ああそうですね、ありがとうございます。シリーズめちゃめちゃ売れておりますので。絶対買わないでください。なんで本屋にめちゃくちゃ残っててほしい。めちゃくちゃいるみたいな。めちゃめちゃ残っててほしい。さあ前回やったんですけど、リスニング、はい、と小鳥先生リベンジということで。いやいや、リベンジっていうかまだ僕の旅は始まったばかりだから。おお、ちょっと共通テストの問題をまた解いてもらおうと思って。おっしゃ、いよいよ入試、これもうほんと直前ですからね、今ね。そうですね、共通テスト直前なんで。いや緊張するよね、ほんとにね、これね。聞き逃したら終わりっすもんね。そうなんですよ。じゃあ細井先生の実力、まあ、あれからちょっとしばらく経ってますからね、きっとレベルもアップしてんじゃないかということで。そうですね、基本横ばいです。人生横ばい。じゃあ共通テスト2022年の本誌の問題。これマークしていいんですか、これ。あ、もう全然いいですよ、このいやペンですよ、これもうあげちゃいますか、こちら。あ、ありがとうございます、もらいます。じゃあ行きます、はい。 There weren't very many people on the bus, so I sat downListen again. はい、なんだね、もう始まってんすか。いや、ちょっと戻してよ。何の話してんの。ちょ待って。何の話してんの。これ何、問題形式なんですか、これ。聞いて、うん、それを表してるものを。いやいや、ちょっと今のずるいよ。だってそれさ、なんか音声がちっちゃいからとか言ってさ、最初からでしょ。もう一回ちょっと。何の話してんの、全然わかんなかったわ。Question number one. うん。There weren't very many people on the bus, so I sat down. ん ?Listen again.There weren't very many people on the bus, so I sat down. Question number two. もう包んじゃ包んだ。Susan, I left my phone at home. Wait here, I'll be back. ちょっと待って、落ち着こう。ちょっと待って、どっちだ。 Listen again. Susan, I left my phone at home. Wait here, I'll be back.おちょこじゃ考えます。考えてられないか。いや考えられるんですよ。考えられるんですよ。待って、なんて言ってたかなって。ちょっと待って、これどっちも正解なんだよ。ちょっと待って、ちょっと待って、1個しか正解じゃない。1個しか正解じゃないけど、これちょっと待って、解釈やろ、解釈。ちょっと待って、あ、すいません、わかった。あ、これさ、つで、面白い。うんうん、はい、そうなのよ。じゃあ次の形式いきましょう。結構本番でもやってたよ。こういう感じで。そう、二択で迷っちゃって、もう次行くしかないじゃん。Question number five. うん。Kathy ate two pieces, and John ate everything else, so nothing's left. は？ Listen again. Kathy ate two pieces, and John ate everything else.So nothing's left. は？簡単簡単。やばくない？ Question number six. Look at that bird on the lake. It's under the tree. これはこれか。Listen again. Look at that bird on the lake. It's under the tree. Question number seven. I prefer this one. There's no belt and it's longer.Listen again. I prefer this one. There's no belt and it's longer. And it's longer. Question number eight. Oh, I forgot. Where should these towels go? In the basket on the bottom shelf. The one beside the bottles? No, the other one. Question. Where should the woman put the towels? なんつって今。Listen again. Oh, I forgot. Where should these towels go? In the basket on the bottom shelf. The one beside the bottles? No, the other one. Question. Where should the woman put the towels? On this side って何？え？ On this side on the bottom? ああ、そういうことか、こっちか。Question number nine. Are you ready to order, sir? Yes.I'd like the fried noodle set. Certainly. Would you like rice with that? Well, it comes with two side dishes.
So that's enough. Question. What did the man order? 二択だな。Listen again. 二択だよ。Are you ready to order, sir? Yes. I'd like the fried noodle set. Certainly. Would you like rice with that? Well, it comes with two side dishes. So that's enough. Question. What did the man order? Question number 10. Can I put this shirt in the dryer? No. Look at the square symbol. It's crossed out. Do I have to iron it? Well, this symbol shows that you can. Question. Which picture shows what they are looking at? は?何言ってんのこれ?やば。Listen again. Can I put this shirt in the dryer? No. Look at the square symbol. It's crossed out. Do I have to iron it? Well, this symbol shows that you can. Question. Which picture shows what they are looking at? Question number 11. I'd rather not sit near the exit. But not too near the screen either. Isn't the sound better at the back? Do you think so? Let's sit there then. Question. Which seats will the speakers choose? これはやばい。 Listen again. I'd rather not sit near the exit. But not too near the screen either. Isn't the sound better at the back? Do you think so? Let's sit there then. うわー、えぐい、絞れなかった。 Which seats will the speakers choose? Question number 11. 絞れない。ここから1回ですかね。1回。It's just about to rain. Then I'm leaving right now, so I won't get wet. You can't get to the train station before it starts raining. I think I can. Well, the rain won't last long anyway. I'm waiting here. Once it starts, I don't think it'll stop that soon. Huh? Question number 13. The doctor says I need to come back in 2 weeks. The first available appointment is March 2nd at 5. How's that? I'm afraid that's no good. How about the next day? There are openings at 11:30 and 4. Which is better? I guess I'll come in the morning. はい。うわ、自信ね。一回きつ。さあ、ドクター。さあ、いよいよ。話題になった小芭蕉問題。何これ、本当に小芭蕉じゃん。めちゃくちゃ話題になった。あ、これが小芭蕉だって話。今ネット上で小芭蕉だ、小芭蕉だ、小芭蕉出てきたやつ。確かに息が押してますもんね。順番通りですね。はい、順番を並べればいいですね。Questions number 18 to 21. I always enjoy the holidays. One of my happiest memories is about a snowy night just before Christmas. As the hall clock struck 9,There was a loud knock at the door. Who could it be? We wondered. My father went to the door, and in a surprised voice we heard, Oh my, look who's here. We all ran to the hall, and there was my favorite uncle with his arms full of gifts. He surprised us with a visit. Then he helped us decorate our Christmas tree. We had so much fun. はい、ということで、まあこれぐらい。うわーむずやばい、ちょっとみんな明日マジ頑張って、明日か知らないけど明日じゃないか。うわー1回がきつい。そうなんですよ、2回と1回のプレッシャーがやばい、全然違う。うわー、そうですね、えぐー。まあ最初かなりいきなり苦戦してましたね、大地方の絵から。いやだからここめちゃめちゃ優しいって書いてあるんですよ、問題。いやよかった、危ねえ。いや最初の否定語を聞き落としちゃったんですよ。そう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 、で warrant って、あ warrant って、いやあそんなにいなかったって言ってたんでね。いやそうなんだよね。そう、シャッダウン、座ったって言ってたんで、そうシートをゲットしてますからね、ガラスシートが。そうですよね、座ったのは確定したんですよ。でも逆算したらどっちやねんって話なんですよね。で34で、俺ここ聞き逃したのかが分かんなかったんですよね。いやこのアポストロフィー T 気をつけてみんな。はい、そして横編、まあこれははい正解ですね。意味分かってました、ちゃんと。 I left my phone home、 ちょっとモゴモゴって喋ってたんで。そうですね、まあけど取りに行くんだろうなっていう空気は感じましたけどね。はいはい、正解でした。正解正解、
本番もね、本当あの音声ですから気をつけてね。うわマジきつい。今日ね2回あればまあなんとか、うん、なんか前半ちょっと聞き取りにくかったなっていうので、まあその後半の情報から推測しようみたいなできると思うんですけどね。なるほど、はい、さあそしてそうですね、あよかった、なんかわざわざ2ピース作ったとかさ。いやそうなんですよマジやばいこれ。わざわざ言うなよ。と Nothing's Left だけ信じればよかったですね。そうです正解ですね、okay、 ですはい。そしてバードの問題ですね。はいこれも4で鳥もんですねこれはね。鳥もん2つの意味で、はい、そしてまあドクター問題みたいな。いいですねドクター問題。いやありがたいですねこういうの。ベルトがなくてそして長いっていうので、はい正解です。お全問正解で今のところ。あこれ苦戦してましたね、はい、これはやばいですね。バスケットはい、はい、危なかった。バスケット問題そう。まずはバラムシャルフでしたと。でその後にワンプサイダーバロー、ボトルの横のやつかって言ったら No the other one。 いやこれね、いやあのね気をつけ本当ねこれ、うん、カゴばっか見てるんですよ。だから、はいはいはい、絶対ちっちゃい方とか、はいはい、高さが低い方って言うと思ってるじゃないですか、うんうん、この 3,4 で見てるわけで、うん、ボトルみたいなどっちでもいいボトル普通さボトルの横やれって言わんやろこれ。なるほど、ね、ちっちゃい方って言うって思うじゃないですか。ひどいよね本当ね。そして続いてのですね焼きそばセットね。なんだそれと思いながら聞いてる。いやもうほんまに焼きそばにライスつけるやつどんだけ糖質食ってんだよこいつみたいなね。焼きそばじゃねえしこれ大体ね、海鮮うどんみたいな感じ。そうそうそう。で、It comes with two side dishes ね。サイドディッシュが2つつくから、ライスはいらないと。っていう感じだったんですけど、いや、そもそも、焼きそばだからライスいらないじゃないのって思いながら。まあ、ラーメンチャーハンセットみたいな感じですね、これね。そうですね。まあ、焼きそばライスやる方いると思いますけど、あ、これが話題になったやつなんですよ。あー、なるほど。クロスしてて、で、まあ、最初の方はダメだっていうのは、まあ、分かった人が多かったです。この You can ですね。You can。いやね、これだけでさ、判断させてもむずいっすね。なので、ここ結構苦戦した人いたんですが、正解です。全問正解。解できたんですがここまで。いやこれね、これでしたね。これやばい難かったっすわ。最初のなんかウドラザーがどっち捉えたらいいのか、イグジットにどっちってなって、そっから分かんなくなりましたね。 I'd rather not sit near the exit。 エグジットの近くには座りたくないなんで、ここエグジットの近くですよ4は。いや普通にさ、ドントウォントとか言ってくんねっていう。なるほどね。いやほんとさ、このあーもうラザーのとか、それで逆サイか not near、 こう近すぎないって言ってるので、はいはいはい、こいつも消えるんですね。それで後ろの方がいいよねって言って、音はっていうことで2が消えるんですよ。ということで条件、これ消え、これ消え、これ消え、こういう。いやだからもう初っ端でね、いやこいつの普通にその危機管理能力が高い人間なんだと思ってしまった。だってこんなとこ普通にね、もうなんか射殺とかね、やられちゃうじゃないですかこれ、どう考えたって。やっぱ逃げられない、ね、そうそう、イグジットに近い方を、まあ、こういう、まあ、まともな神経だったらここ選ぶやろうなと思ったんですけどね。こっちから入ってこられたら。いやまあまあまあ、ワンパンス、ワンパンス、ワンパンスね。そして、あ、いよいよ1回読みでしたね。これはイグですね、はい、これは。あ、でも正解してたんで大丈夫です。あ、よかった。そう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 ね、I'm leaving right now. I won't get wet. ってこう揉めてるんですね、行くか行かないかっていうのを喋ってて、で、男性はもう今行っちゃった方がいいので。いや、これ一発はきつい。よ、雨降る前に行っちゃおうっていう。いやほんまどうでもいいこと言ってくるじゃないですか。そうそう、この、ね、ほんまどうでもいいしさみたいな。何の喧嘩だこれっていう、ね、あ、いやこれはね結構怪しかったっすね。お、そして次の問題もできてましたね。情報処理得意ですねやっぱり。まあ最低限の情報でなんとか条件をね削っていく。まあさっきのやつは条件が多くて大変でしたけど、これはまあプラス1でしたよね、うんうん、ね、こう次の日どうっていうやつだったんで、セカンドがダメだったんで、次の日はどうですかっていうのでサードでやると、はい正解でございます。さあそして最後の小場所問題2413を選びました。2413正解は2413です。おっしゃ、来た、危ない。いやこれもほぼ理解できなかったですね。うわ、前半はこいつは何をほざいてるのかと。だいたいもうこの写真がな、この確かにね、この写真そう、もう謎すぎて何これ。これさ、不審者でしょ、どう考えたてか、お前誰だよっていう。ドア開けて、そうですね、まず最初に9時の9時って言ってましたよね、クロックがストラック9っていう話をしてて、うんうんうん、でその後ドア開けたら小橋さんいて、でデコレーション一緒にした。いや最後にそのデコレーション言ってくれたのが本当にやがったんですね、うんうん、これ聞き逃したらもうこの3の1が取れなくて終わりますね、うんうん、241の順番は大丈夫だと思うんですけど。ああよかったです、このデコレーションの同じものしかついてない。どんなデコレーションっていう。じゃあやんなよって、ツッコミどころが満載だったんですか。すごいっす。お、細井先生結構取れましたね。いやー
ーけど厳しいですね。やっぱ緊張感が多分もうちょいひねられた時のこの点数のガタ落ち感がやばそうっていうか、まあ共通テストレベルだからね、多少手加減してくれてるって感じ感じるんですけど、いやトーイックもきついですからねぜひじゃあ頑張って、皆さんも頑張ってください。細井先生これだけできましたから。ということで今回は細井先生が挑戦しました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。頑張ってね。